レイの働く車が始まりました。レイの持っているおもちゃをいろいろ紹介していきたいと思います。楽しんでいてくれると本当に嬉しいです。それではどうぞ。まずは2台の救急車。みんなも救急車は大好きだよね。レイも救急車が大好きで、同じ救急車を2台も買ってしまいました。救急車が通ります。次はパトカー。白と黒の車で、みんなもパトカーが大好きだよね。正義の味方で、泥棒や悪い人を捕まえてくれる正義の味方です。パトカーが通ります。パトカーが通ります。前の泥棒、止まりなさい。次はアンパンマンが乗っている SL マンです。アンパンマンの頭を押すと SL マンのタイヤがブーンブーンと回って走ってくれるおもちゃです。出発進行。 SL マンが通ります。 SL マンです。次は消防車。真っ赤な車でカーンカーンと言いながらみんなの前を走ったことがあるかな。消防車は火を消してくれるかっこいい車です。レイも消防車が大好きです。消防車が通ります。次はミキサー車。白いところがぐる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 回ってセメントっていうドロドロした液体を遠くまで運んでくれるすごい車です。このおもちゃはボタンを押すといろんな音が出るのでとっても楽しいです。ミキサー車がアイスの中を通ってます。次ははしご車。黄色いところがはしごになっていて、ビルの10階ぐらいまでなんとはしごが届くそうです。そんなところまではしごが届くなんてすごいですね。それでは人を助けにはしご車が向かっています。次は外国のパトカー。このおもちゃはいろんな音や光が出るので見ていてとっても楽しいですよ。いろんな音聞いてくださいね。それではポリスカースイッチオン。よし行くぞ。出発進行。パトカーが通ります。サイレンを鳴らしてパトカーが通ってます。次は新幹線。みんなも新幹線に乗ったことはあるのかな。新幹線に乗ると遠くのところまですぐに連れて行ってくれるので乗るならとっても楽しいよね。新幹線が大阪まで向かってます。次は都営バス。都内を走るバスで、みんなも都営バスには乗ったことあるかな。レイもよく都営バスには乗っています。都内をこの乗り物に乗っていろんなとこへ行って遊んでいます。都営バスが通ります。次は原宿。次は原宿です。次は夢の国の乗り物です。ミッキーマウスっていうキャラクターで、みんなも夢の国には行ったことがあるかな。レイはまだ行ったことがないので今度行ってきます。次は救急車。困った人を救急車の後ろに乗せて病院まで急いで運んでくれる乗り物です。だからみんなも救急車が街を走っていたら道を開けてくださいね。急いで病院まで向かって人を助けます。次はカーズン。映画に似てきたトラックです。このおもちゃは荷台にいろんなものを乗せられます。今日はなんとマックイーンが乗っていました。とってもかっこいいですね。カッチャー。みんなはマックイーンを見たことがあるかな。とっても面白い映画なので、時間があったらぜひ見てくださいね。マックイーンが通ってます。チャンネル登録おいであります。次は外国の救急車。日本の救急車と違ってサイレンが青かったり、見た目がオレンジ色だけど、人を助けるのは一緒なので、とってもかっこいい車ですね。救急車が
撮ります。次は、お風呂場でも遊べる消防車のおもちゃです。みんなもお風呂場に車のおもちゃを持っていきたいよね。だけど、濡れると困れちゃうので、このおもちゃをいつもお風呂場に持って行って、お父さんとお風呂に入ってます。次は、ハトバスです。黄色いバスがとっても特徴的だよね。みんなもハトバスには乗ったことがあるかな？ハトバスに乗るといろんな面白いとこに連れて行ってくれるので、明日もレイとハトバスに乗っていきたいと思います。次は保育園バス。みんなも保育園に行くときにバスに乗ったことはあるかな？このバスに乗ると保育園まですぐに連れて行ってくれるので、とっても乗りたいバスだよね。次は工事現場で働くダンプカーです。オレンジ色のボディが特徴的で、本当はとっても大きな乗り物です。全長は3メートルぐらいあって、お父さんが2人分ぐらい高い乗り物です。次はアンパンマン号です。レイも大好きな、みんなも大好きなアンパンマンが乗っています。今日は羽がついているアンパンマン号で空を飛んでバイキンマンを倒しに行きたいと思います。アンパンマン号が走っています。あ、バイキンマンだ。アンパンチ。次はアンパンマンの絵が描いてある新幹線です。昔こんな新幹線が走っていたそうです。昔に戻ったら乗ってみたいですね。出発進行。次はお風呂場で遊べるパトカーです。さっきの消防車と一緒で、このパトカーは水に濡れても大丈夫なので、いつもお風呂場に持って行っています。出発進行。みんなもお風呂には入って体をよく洗ってくださいね。出発進行。次は清掃車。白と青の形が特徴的で、清掃車がいるから街はいつも綺麗で過ごすことができます。いつもみんなのために働いてくれてありがとうございます。清掃車さん、ありがとう。次は外国の消防車。ファイヤーエンジンっていうのが消防車のことだそうです。日本の消防車と違ってとっても大きいので、見ていて迫力がすごいですね。ボタンを押すとサイレンも鳴ります。それでは、水曜消防車が通ります。火事の現場に向かってます。次は、はしご車。かっこいい見た目で、はしごがどんどん伸びてくれます。トミカのファイヤーエンジンを今日は紹介しています。見た目もかっこよくて、色もかっこいいので、いつもレイは持ち歩いています。それでは、出発進行。道を開けてください。はしご車が通ります。次は大阪を走っているバスです。実際にこの緑と白と青のボディが特徴的で大阪を走っているそうです。道を開けてください。どいてください。次は SL のおもちゃです。見た目は可愛いけど、ボタンを押したり、タイヤを動かすとライトが光ったり、すごいスピードで走るので、見た目よりとってもかっこいいおもちゃです。SL が通ります。曲がりながら虹の下をくぐってます。次はトミカの連接バス。バスとバスがつながっていて、こんな風に横に動きます。このバスも実際に街中を走っているので、いつか乗ってみたいですね。次は山手線。みんなはどんな電車が好きかな？レイは山手線が大好きで、見ての通り、同じ山手線を2つも買ってしまいました。山手線に乗るときはいつも笑顔になっています。次はタント。みんなはあんまり見たことないけど、この車はお父さんが実際に乗っていた車です。とっても思い出の車で、この車で
レイは病院まで行くことがよくありました。次は工事用のクレーン車。黄色いクレーン車でいろんな方向に動いたり、先のフックが動いて、前のところが開いたり、横が開いたりと、いろんな動きをするので、このおもちゃはいつ遊んでも飽きません。クレーン車が工事現場に向かっています。道を開けてください。次は大型の救急車。救急車の後ろにはストレッチャーっていう乗り物が入っています。こんな風に扉を開けるとストレッチャーが出てきました。この乗り物に困った人は乗って病院まで運ばれます。実はレイも救急車に乗ったことがあります。みんなはあんまり乗らない方がいいけど、救急車に乗れば急いで病院まで連れて行ってくれるので、何かあった時も安心して乗ってくださいね。救急車は病院に向かってます。前の車、道を開けてください。次は銀色のトラック。前も青で、後ろもシルバーでピカピカしてて、とってもかっこいいですね。ボタンを押すと自動的にトラックの荷台が動きます。見ていてとっても面白いので、いろんなものを荷台に乗せてよく遊んでいます。楽しいですよ。次は西松屋で買ったバスです。こんなに大きくて、こんなに光るのに、西松屋さんはとっても安いおもちゃを作ってくれるので、レイのお父さんはいつも感謝しています。西松屋のバスが通ってます。道を出てね。最後は、キャリアカー。車を運ぶ車です。こんな風に荷台に乗せて遠くまで車を運んでいます。この車がないと動かない車たちは遠くに行けないので、キャリアカーに感謝ですね。それでは出発進行。キャリアカーが通ってます。とっても楽しいですよ。